人間と自然が対立しない、人間はどちらかというと自然の一部でしかない。日本にあるラグジュアリー大体昔のもんですね。日本の場合中と外っていう分割があんまりないんですね。日本の建築って壁がないじゃないですか。みんな障子と襖で開いて、中と外がこうつながった方がラグジュアリーだし快適なんですね。間の考え方になっていくんですけど、全体がつながっているわけですね。間は簡単に言えば何かと何かの間っていうことですね。ものとしては存在してない。音楽の始まりの瞬間なんか、まあ、関係性を作る中で間っていうものがどんどん出てくるんですよ。マテリアリズムに唯物論にすごい対立する考え方ですよね。自然との関係はあるかないかというとない。関係があるっていうのはなんか違うものなんで、関係があるないよ。一連の運動としては一続きのものだという考え方が多分はもう日本とかにあるんじゃないですかね。そういうわけで千住美術館の場合もいろんな形で外、中と外がつながっていくという形になっている。壁立てずにこう連続性が分かるような形で作られている。それがなんか全体がそのある種の運動になっているというのかな。その建築に不自然だねって言われないものいろんな意味があるんですよね。馴染んでるっていうのはさっき言った建築が単独じゃなくて都市と調和してるっていう意味でもありますね。そういう意味だと自然さは馴染んでるというふうにも置き換えられると。人間にふさわしいかどうかっていうのもある種の自然さが馴染んでるかどうかってことですよね。画家とかも建築家も彫刻家もみんなそうなんじゃない。科学者もそうじゃないですかね。自分が発見する発明っていうのは自己表現ではない。もうそれは自分がいなくても存在している真理を目指している。それはだから建築家も同じなんじゃないですかね。